伝説の始まりユーリ、ガガーリン人類初の宇宙飛行。皆さんこんにちは。今日は人類が初めて宇宙への旅を果たした歴史的瞬間、そしてその偉業を達成したヒーロー、ユーリ、ガガーリンについてお話しします。エピソード1、偉業の達成。ユーリ、ガガーリンは1961年4月12日、人類初の宇宙飛行士となった。ソビエト連邦の強い宇宙開発競争の中で彼は選ばれ、厳しい訓練を経てこの任務に就いた。ボストーク1号に乗って地球を一周したガガーリンは、地球は青かったという有名な言葉を残している。彼の背景と人柄。ガガーリンは謙虚な背景から出て国際的な名声を獲得した。彼は若い頃から航空に深い関心を持ち、その熱意と才能が認められて宇宙飛行士に選ばれた。ガガーリンは常に人々とのつながりを大切にし、どんなに名声が高まっても謙虚で人懐っこい性格を保っていた。エピソード3、影響と遺産。ガガーリンの宇宙飛行は世界中に大きな影響を与えた。彼の成功は宇宙への人類の進出が可能であることを世界に示し、後世の宇宙探索に道を開いた。ガガーリンは多くの国を訪問し、宇宙開発の重要性と平和利用のメッセージを広めた。彼の遺産は今日も宇宙飛行士たちにインスピレーションを与えている。ユーリ、ガガーリンの物語は人類の宇宙探索史において永遠に輝く偉業です。彼が示した勇気と探求心は、私たち全員に大いなる夢を追い求める勇気を与えてくれます。ガガーリンのように、皆さんも自分の夢に向かって果敢に挑戦してみませんか？コメントであなたの思いを共有してくださいね。このチャンネルは巷の雑学を中心に動画を配信しています。この動画が良いなと思った方は、チャンネル登録と高評価グッドボタンをぜひよろしくお願いいたします。チャンネル登録の後、ベルのマークの通知をオンにしていただければ最新の動画も見れますので、そちらもよろしくお願いします。